Ooh, that sugar sweet, you got what I need. Sipping on the potion, all that good emotion, just my kind of heat. Keep it on repeat, destined by the potion, loving this devotion. Live it up, live it up, live it up, sweet emotion. Every time, every night, you and I on a roll. Switch it up, switch it up, switch it up. Where I'm going. はい、どうも、クズです。ちょっと有名 YouTuber さんの真似みたいなことをしてしまったんですが、ミスターミラーレスです。今日はですね、久しぶりにですね、水着モデルの、モデルさんを撮影してきました。それで今日の題名はですね、写真編で、水着モデルをスタジオで初めて写真撮影する方、一応見ておいてください。私の失敗談です。ナンバー77。一応これはちょっと題名です。えらい長い題名になってしまったんですけどね。要するにこういうことです。失敗談です、私の。で、初めてね、撮影される方は、同じようなことがあったら、時間が限られてますんでね、もったいないですから、一応、見るだけ見とってください。別に大したことじゃないです。でね、今回のモデルがですね、岡本花さん。岡本花さんっていう、方なんですけども、またこれちょっと後、この岡本花さんについてまたちょっと話するんですが、まずね、初めて私の動画を、見られてる方いると思いますんで、ちょっとこの度、動画を見ていただき、ありがとうございます。時々ご視聴していただいている方、あと、チャンネル登録していただいている方、本当にありがとうございます。で、くどいですけど、今日初めてご視聴していただいている方、本当にありがとうございます。一応ね、これ、機種だけ言うときます。私のカメラはね、オリンパス OMD EM1 Mark III M ズで、レンズがね、水着モデルさんで、スタジオの中で撮影なんで、M ズ以降デジタル ED、25mm F1.2 Pro。これはね、オリンパスの、25mm、これフルサイズで言ったら 50mm になるんですけども、それで言ったら一番、別に自慢じゃないですよ。自慢じゃなくて一番高級なレンズです。25mm で F1.2 Pro ですからね。一応、この分で言う、タイプで言うたら、そういう感じですね。それはいろんなサイズのね、いろんな種類のレンズがありますんで、それ相応にいろいろ、これ以上に高級なのもありますし、ただこの分のサイズではこれが高級な分ということですね。で、初めて見られる方のためにもう一回説明しますが、このカメラは、オリンパス、今オリンパスは名前変わって、OM デジタルソリューションズになってるんですが、で、ブランド名がね、オリンパスじゃなくて、OM システムいうブランド名に変わったんですけど、これ最後のね、最終兵器、最後の、フラグシップ、OMD EM1X いうのと、2台あるんですけど、それと、この OMD EM1 Mark III、この2台がフラグシップです。いろんなメーカーのカメラがあると思うんですけども、これはセンサーが小さいタイプのマイクロフォーサーズセンサーなんで、人によってはね、マイクロフォーサーズかって言う方もいるとは思うんじゃけど、私から言わせれば、スタジオで撮るんであれば、マイクロフォーサーズじゃろうが、フルサイズじゃろうが、
スマートフォンか。スマートフォンのまあ一番いい分であろうが、もう似たり寄ったり人間の目でそんなにね、識別できるようなもんじゃないな、いう感じに、まあ私は思うんじゃけど、まあ、人がね、いろんな人おるから、まあ、ちょっと、その人その人によってはフルサイズがいい人もおるでしょうし、まあ、私はあんまり関係ないような気がします。狭い部屋の中なんでね。今日ね、話しよう思うんが、結論としてね、私のカメラの撮影の、まあ失敗談ね。私のカメラで撮影した時の今回の失敗談。それと、モデルの岡本花さんについて、ちょっとこの二つを話しようと思います。で、まあちょっと失敗談。これがね、これ初めて写真撮影する方はちょっと気をつけちゃった方がいいと思うんだけど、まあ、当たり前のことなんだけど、私もね、写真撮り慣れてきとるんで、もう、油断しとってね、撮影会言うたら、まあ、だいたい1時間なんですよ。1時間の間に、まあ、それは種類によるんですよ。50分のタイプもあります。で、まあ、岡本花さんの場合は60分でした。で、まあ、60分で、だいたい30分で、まあ、前半後半いうのがあって、これ初めての方にも説明してるんで、もう知っとる人はね、見ても、めんどくさいなぁ思うかもしれないのだけど、まあ、一応初めての方にちょっと説明してますんで、前半後半がありまして、モデルさんによっては前半を私服で、後半を水着っていう方もいますし、前半が水着で後半がまた違う種類の水着で、2種類の水着に着替えるという方と、まあ、どちらかによるんですが、で、まあ、岡本花さんは、この後者の後ろの前半水着、後半水着で種類を違ういうことですね。私は、広島から、これ博多であったんですよ。で、これね、ちょっとまた、そうか。カメラの最初説明線には失敗だのね。これなんで今言うたかね、この60分の中で撮影しないといけないんで、やっぱりね、何べんもね、岡本花さんと会うとって、もう何回も会って顔見知りだったらね、やっぱりそんなに緊張もせんじゃないですか。だけどまあ、今回初めて会うわけだから、まあね、あまりずうずうしくもいけないし、やっぱり、ちょっとこうね、緊張するじゃないですか。で、たまたまね、私撮影会の、ちょっと早く時間つきすぎたんで、ちょっと、査定に寄ったんですよ。で、査定に寄ってね、そこマフラー忘れてしまうてね、スタジオ行く途中に思い出してから、わーっと思って、マフラー取り行ったりしようってまあ慌ててね、ギリギリに着いたんですよ。で、まあギリギリ着いてもうね、この日は日曜日だったんだけど、2日前の。もう汗かくほどね、暑くてね、もう、要はギリギリだったから、まあ汗取ったいうのもあるんです。で、まあ、初めてだし、岡本花さんの写真はね。で、まあ、その辺でちょっと汗取って、で、まあ一応撮るんじゃけど、これがね、何が失敗したかいうのがね、私ちょっと外部フラッシュね、外部のフラッシュつけて、まあ部屋の中なんで、まあいつもは大体つけないんですよ。いつもつけずに撮ったりするんだけど、照明がありますんでね。スタンド照明とかありますんで、もうなんですか、このストロボフラッシュはつけずに撮るんだけど、今回はね、ちょっと、綺麗に撮ろうと思ってね、ちょっと時々広島弁が出たりするんで、話がね、標準語に直そう思って、ちょっと今、話が
おかしくなるんだけど、それちょっと申し訳ないです。要するにね、ストロボをフラッシュつけて撮影した時にね、失敗したのがね、この、外部フラッシュでね、だいたいこの、なんですか、このフラッシュのマーク出るじゃないですか、この、雷みたいな。このマークに、赤目、を禁止みたいな、赤目除去みたいな出るんですけども、それがこの EVF 覗いとったら出るじゃないですか。出ないんですよ。で、おかしいなぁと思ってね、普通外部フラッシュでもフラッシュ指定しとったら出るじゃないですか、このマークが。出ないんでね、焦ってね、もうやっぱり1時間で撮影せんといけんから、わーっと思ってね、でシャッタースピードは同期通る分で200分の1とか、これは250分の1でもいいんですけど、大体200分の1で撮って、これ F1.2 で撮ったらね、ポートレートで、外で撮るんじゃったら、ボケなんかも、顔だけピント合わして、あと、ちょっと周りぼかすとかね、F1.2 とかの絞りで行くんだけど、これ水着撮影じゃないですか。水着撮影で顔だけピントが合うてですよ。体とか水着の方にピント合わんかったら、意味ないですよね。だからF2.2 のこのプロのレンズ使ったのもちょっと失敗したんだけど、絞り F4 ぐらいにしとかんと、体の位置がね、前後にある場合に、顔にピントは合うけど、水着の方にピント合わんかったら、本当話にならんので、F4 ぐらい以上にしとかんと、ピント、全部にピントが合うてこうになるんで、一応 F4 にして、で、ISO はもう200ぐらいで、フラッシュ、普通やるんじゃけど、ここはね、そんなにあれなんだけど、こういうフラッシュやったらね、綺麗に撮れる。もうスタジオだったらね、フルサイズがいいのは分かっとんじゃけど、それは私も分かっとんですけど、別にマイクロ放射で十分撮れるんです。これ、つければね。外部フラッシュすれば。それは線買っても撮れるよ。線買っても撮れるんだけど、した方が、目のね、キャッチライトじゃないけども、綺麗に撮れるんです。で、綺麗が自分の満足いくように撮れるんです。フラッシュせん方がいいいう人もおるでしょ。それは人それぞれでしょ。私はした方がいいんで。でね、要するにしつこいけど、これが電気、おかしいなっていろいろ電源切ったり、付け替えたりね、してもね、電気、壊れたわ、思ってこれが。なんのことはない。もう終わる、この、30分でもう着替えになるんだけど、次の分ね。要は場所変わりとかがありますんで。なんのことはない。ちょっと着替えていってもらって次の来る前にいろいろ触りよったら、ほんとしょうもないんですけど、この外部フラッシュね、刺さる、最後奥までバッと刺さるんだけど、としたらね、もうね、1ミリいかんぐらい奥に入る。もうそうするに完全に刺さりきってなかったんです、これが。いつもは別に気にせずポンと刺してええんよ、大体。今回なんでか知らんけど、最後の1ミリもいかん、0.5 ミリぐらい。入りきってなかったよね、これが。たったそれだけのことでね。接点が要は合うてなかったと。いっぺん抜いたんよ。抜いて入れて、それでもダメだけおかしいな思うんだけど、思いっきり入れてなかったよね。皆さん、私より上手いでしょうからそういうことはないでしょうけど、やっぱりね、初めてご対面する人とかの場合はちょっとやっぱり焦るじゃないですか。焦ったりちょっと神経使いますんでね。ストロボをちゃんと
ラッシュをもう押し込むと。ほんとしょうもない失敗なんです。で、次の話です。ちょっと長くなったんですが、岡本花さんについて。この方はね、ちょっとね、私バレエの撮影よく行くんですけど、女子バレエファンの方はね、一遍で行け撮影行っちゃったらいいと思います。私、ほんまはね、言いたくなかったこれ。本当はね、極秘にしときたかったの。なんでか言ったら、予約取れんようになるんで。撮影行こう思っても予約取れんようになっちゃ、やっぱりね、予約取るのに困るようだったら嫌じゃないですか。だから、本当は言いたくなかったんだけどね。ただまあもう、岡本花さんがね、有名なったで、それはそれで、いいことじゃけ。もう宣伝させてもらいますよ。とにかくね、女子バレーファンの方はね、見に行っちゃったり思います。身長174センチの、芸能人で言うとアンさんとかね、松なんとかさん、ピアノ弾く人おるじゃないですか。あの人と同じぐらいの身長ですよね。で、松下奈々さんか、女優のアンさんね。あれぐらいの身長になるんですけども、私の好きな、岡山、これちょっと見せます、また。岡山シーガルズ。岡山シーガールズじゃないですよ、この。岡山シーガルズ。岡山シーガルズの今 T シャツ着とるんじゃけど、あそこにおる、宮下遥さん。宮下遥さん私好きなんよね。なんでか知らんがね。あの人も175はある思うんだけどね。175以上あるかもしれないんだけど。要するにね、バレー選手が好きなバレーファンの方はね、とにかく一回見に行っちゃって写真撮影行っちゃったり思いますよ。DVD も出しとられるみたいなんで、買われちゃってもいいでしょうしね。いっぺん、私の YouTube の写真、ちょっと今回4枚しか出さないんで、この4枚見るんとね、現物を見る、実物を見るのは全然違うわけなんで、この4枚のうちね、よくよく見たらね、2枚はね、ちょっとピンボケしとるんよね。私の腕が悪くて。で、4枚中2枚はいいかな、いう感じで。その代わり2枚はなんかピンボケしとるな、思ってね。で、まだ1杯出したかったんだけどね、やっぱり、ちょっとあまり1杯出したらね、岡本さんに、写真、みんな取り替えなっちゃいけんけ、4枚だけ出しておきます。4枚だけ出して4枚じゃ満足できん人は、写真撮り行ってください。もしくは DVD 買うてもらえればね。もう何十枚も撮っていいのもいっぱいあるんだけど、ちょっと岡本さんの営業妨害になっちゃいけんけ、一応事務所さんのね、許可を得ておりますんで、事務所さんの許可で4枚ほど出しますんで、実物で実際写真撮り替えちゃったらいいと思います。で、ちょっと話が長くなったんですけど、身長174センチで24歳です。多分24歳です。ちょっと違っとったら。これはね、岡本さんと話した時に24歳だって自分で言われとったんで、24歳ですよね、言われとるんだっけ。で、誕生日がどうもね、1997年12月16日みたいなんで、今日が12月13か。13
13か12かぐらいじゃないですか。ということは、あと2、3日で誕生日で25歳になるのかな。これ偶然じゃねえ。そんな感じです。でね、バスト83、ウエスト60、ヒップ90らしいですけどね。これはあくまでデータですよ、今。インターネットで見たデータなんで、ちょっと今、変わっとるかもしれんけどね。ちょっとわからんですけど、あくまでデータはこうなってました、インターネットの。こっちは、本人に聞いたんですけどね。これも誕生日もデータです、インターネット。で、以上ですね。で、とにかくね、実物、岡本隼さん見に行かれて写真撮られちゃったらいいと思います。私、広島から福岡行ってきましたよ。新幹線で。飛行機で行くのは、あまりにちょっとめんどくさいんで、新幹線で福岡まで行って、博多駅のね、すぐ近くのスタジオなんですけどね、そこちょっと行ってきましたよ。よく行くんですけどね。で、さっきも言うように、30分、今回のその黒い水着ですよね。で、また30分他の水着で、何か私、2部3部と、60分、また60分、だから、120分、もう1個の水着のパターンともう1個の水着のパターンと、120分撮影してきましたよ。これ全部出しておったらね、岡本さんのと、あと事務所の営業妨害になっちゃいけんけ、出しませんが、とにかくね、すごい話がね、しやすい方でね、気さくな方いうか、どう言ったらいいかな。私もね、女性を見る目はあるんですけどね、もう話がしやすくてね、すごいいい方でしたよ。だけ、とにかくね、応援しようと思いますんで。とにかく女子バレー好きな人は一回見に行っちゃったらいいです。見に行っちゃ写真撮り行っちゃったらいいです。さっきで、本当戻るけど、スタジオでのね、撮影なんで、マイクロフォーサーズでも十分です。フルサイズいらない。スポーツ撮影じゃないんで。体育館での動きのある暗いとこでのスポーツならフルサイズがいるとは思うんじゃけど、感度のいい分のね。だけど、スタジオ撮影で、水着撮影なんかはFC が社会進度が深い方がいいわけだから、マイクロフォーサーズで十分です。とにかく岡本さん良かったですんで、もうとにかくスタイルいいですからね。写真撮影行っちゃった方がいいですよ、ほんまこれ。行かんともったいない。くどいけど。ちょっとくどすぎるけどね。で、あんまり私も言うたらほんま自分の撮影チャンスがないならいいとないんだけど、岡本さん応援してますんで、皆さん行っちゃってください。今日はちょっと同じこと何遍も言うてますけど、ご視聴本当にありがとうございます。また、岡本さん情報、もしくは、いろんないい情報を話しますんで、モデルさんの。ぜひチャンネル登録しとったら、ビッグチャンスに恵まれるかもしれないですよ。どうぞよろしくお願いします。今から写真出しますんで、見てみてください。たった4枚ですけど、いいですから。じゃあ今日は、どうぞご視聴ください。失礼いたします。Ooh, that sugar sweet, you got what I need. Sipping on the potion, all that good emotion. Just my kind of heat, keep it on repeat. Tested by the motion.
Love is this devotion.